い男です。はじめまして、オンジです。これから釣りの動画をいろいろと上げていきたいと思っております。何卒よろしくお願いします。で、今回なんですけれども、平正のキャスティングやっていきたいと思います。よろしくお願いします。今は大体8時ぐらいの方向へね、入ってたね。出ました。また、はい。